祝卒業です、あれが。卒業？今日卒業式でばあちゃんこっち向きじゃん仕掛けが。そう。祝卒業って書いてある。そうそうそう。だったら見える。祝卒業。真っ暗なんだけどメインカメラ。こっちじゃねえんだから。あれだねこれメインカメラ。それは高校生がお金を集めたから。そうですよね。いろんなのね。カメラがあの仕掛けはサプライズ。誰も知らない。ドローンも2機飛ぶよ。ドローンからチェックもいいんですか？あ、もうダメです。ここまで。今ので1系、これが17までありますから。何系まである？17。これで2キリ。綺麗。いっぱいおるな。何分とスイカやどうのこれよ。花
捜索してもらわねえかなってね。勝手に言ったんだけど。あれか。あ、見た。でもよ。そういう問題なの。真っ暗だけど何も見えるもん。
もう一発いきますよ。なんかダリアの花火って感じ。あれドローンな。まだドローンが飛び。はい。最後ですよ。お疲れ様でした。はい、どうも。素晴らしい。ありがとうございました。